当校の作品の魅力は3つあると思います。まず1つが、潔い墨の線、2つ目が、あらゆる色を表現できる、墨の色、そしてもう一つは、墨とともにある余白の美しさ、その3つがあると思います。まず当校は初夏からスタートしていまして、1956年から約2年間、アメリカに行って作品を発表します。でその後抽象画家として、表現方法を変えて創作活動を続けているんですけれども、当校にとって書道の作品を書いていた頃に親しんだ墨と筆と和紙というのは非常に当校の作品の核となるところでして、抽象画家になってもその筆と墨と和紙は捨てることなくそれを中心とした作品を書いています。当校にとって大きく、そういった書から抽象絵画へと移行するきっかけとなったのはやはり、2年間のアメリカ滞在ということが大きくなると思います。それはどういうことかというと、まあ、書道の、作品の中で表現してきた、文字というものを捨てるきっかけになりました。書道の枠ではなかなか自分が表現したいものが表現しきれない、まあ、それはどういうことかというふうに考えたときに、やはり文字を使って書くということは文字に意味が含まれている、そうすると単純にその線の美しさとか、勢いの良さとか、にじみとかかすれっていったそういったところをこう最初に見るっていうことではなくて、どうしても読んでしまうと、そういったことでは自分の表現したいものが、十分に伝わらないということで、文字の読めない、海外に行って当校は作品を発表します。そのことによって、文字の読めない海外の人たちには、ダイレクトにその墨の美しさや線の勢いといったものが伝わり、そこで高い評価を受けます。まあ、そこに自信を持った当校は帰国後抽象画家として表現していくことになります。今回の展覧会のテーマは、美をテーマにしています。当校の1世紀に及ぶ画業を転換できる展覧会でもあります。特に100歳を迎える前に描いた2メーターを超す大画面の作品はぜひご覧いただきたい作品です。